前の皆様、過労にならない程度に、頑張って、ください、風が、強くなっておりますので、お気をつけて、お仕事お勉強本日も過労にならない程度に、頑張って、ください、皆さん、先週は金曜日に、働き方改革法案、これが強行可決、されました。働き方改革というのは、名ばかりで、むしろメインは安倍総理たちがやりたかった、メインは高度プロフェッショナル人材制度、いわゆる高プロであります。高プロは労働時間の制限がない、おはようございます、働き方を合法化してしまう、言ってみれば、おはようございます、残業代の踏み倒し、そして、過労死、こういうものを合法にしてしまう、そういう法律であります、これがついに法律になって、しまいました、改めて、高プロ、可決されたことについて厳しく、抗議いたします、それとともにやはりこのまま諦めるわけにはいきません、過労死の遺族の皆さんも、大変危惧をされていた、強く反対をされていた、法律を、このままにしておいて、おはようございます、本当の意味での働き方改革ではないというふうに思います。これから、高プロの乱用を、おはようございます、防ぐとともに、お仕事、お勉強、過労にならない程度に、頑張って、ください、高プロ、そして撤回するとともに、実はこの20年余り、ずっと、皆さんの働くルールは悪くなっておりました、おはようございます、お仕事、お勉強、過労にならない程度に、頑張って、ください。はい、おはようございます。お勉強頑張ってください。そういう、働くルールがどんどん悪くなり、正社員の方は、残業をしても、いくらしても残業代を、もらえない、まあ、そういう方向での、改革というよりはもうこれ改悪が、広がり、そして非正社員の人は、おはようございます、ますます安い、給料で、使い捨てにされる、そういったことのための、改革というより働くルールの破壊がずっと、この20年余り、続いて、きました。そういったものも含めて、撤回をさせていく、政権交代を実現し、そしてこの20年間悪くなってきた働くルールそのものを、是正すべきは是正していく、これが今必要であると私佐藤秀一、考えております。まあ、この20年間皆さんの実質賃金は下がりっぱなしでありました。ヨーロッパやアメリカの国々と遜色ないぐらい、おはようございます、日本人の生産性は上がっているにもかかわらず、日本のみが、給料がだだ下がり、全くおかしい話です、おはようございます、皆さんの給料だけが、この20年間は、主要先進国でもだだ下がりの状態であります。皆さんの、暮らしが、厳しいというふうに、感じるのも当たり前であります。まあ、給料そのものは最近上がっていたとしても、物価の方が、輸入物価特に上がっておりますから、いわゆる実質、賃金が下がっている、そういう状況です。日本のみが実質賃金がだだ下がりの状況、これを
形成するにはやはり働くルール、おはようございます。異常なまでに、この20年間、おはようございます。正社員の人は残業代をもらえずに濃く使われる、非正社員の人は安く使い捨てにされる、都合よく使い捨てにされる、そういった仕組み、そのものを改めていかなければならないと思います。それにいたしましても、安倍ジャパン、コープラで人々から余裕を奪って、労働時間を長くして余裕を奪っておいてどうするつもりなんでしょうか。安倍ジャパンにおきましては、例えば、おはようございます、高齢社会に対応するために、ボランティアを拡大する、活用する、そういうことも、打ち出しております。しかし人々が、おはようございます、ボランティア、コープロで忙しくなれば、労働時間が長くなれば、それこそ、くたびれ切って、おはようございます、ボランティアどころではなくなっちゃうんじゃないでしょうか。コープロ自体、労働時間短縮とは、関係ない、おはようございます、こういうふうに、安倍総理自身がすでに、認めております。早よ、仕事が終われば早よ帰れるというわけではないと、総理自身が、認めております。もう総理も予防線を張っているんです。こんなものをこのままやらせておけば労働時間長くなっていくに決まっている。早よ仕事が終われば、会社にさらに仕事を突っ込まれる、こういう状況が続くでしょう。そして、人々はボランティアをするどころではなくなる、疲れ切ってボランティアどころではなくなる、こういう可能性がございます。高くなるでしょう。東京オリンピックではまた11万人ボランティアを使うと言っておりますし、あるいは、介護関係でも、介護労働者が不足しているからボランティアを活用するんだ、そんなことまで言っておる安倍ジャパン。しかしそもそも、皆さんが一人一人が、働くことだけで給料を稼ぐだけで疲れ切ってしまったら、それこそボランティアどころではなくなる。おはようございます。お気をつけてお仕事お勉強、過労にならない程度に、頑張って、ください。お仕事お勉強過労にならない程度に、くれぐれも過労にならない程度に、頑張ってくださいというのが私から申し上げることでありますが、しかし、皆さんから余裕を奪っておいて、そしてボランティアまでせい、安倍ジャパン、ずいぶんひどいじゃありませんか。年貢ではありませんが、働く時間、労働力を収奪すると、奪い取るという意味では、江戸時代の悪代官顔負けの安倍ジャパンではありませんか。会社でも七夕で、働かせ、そして、会社でも七夕で働かせ、そしてさらに七夕で、オリンピックや、近所の人の、介護まで、手伝い、本当にひどい話であります。どこか間違っている。人々がくたくたになるまで働かされて、それでさらに財源が足りない足りない、どこかやり方が間違っている。安倍総理、だけじゃありません。歴代の自民党の、政権、財務省や、厚生労働省もそうですが、お金の使い方が間違っているということに、他なりません。やり方が間違っている。だから皆さんを会社でも、そしてボランティアでもただ働きで、くたくたに、使い捨てにしても、いや使えば使うほど、日本が、ダメになっていく、こういうどつもに
今日本はハマっているんじゃないですか、おはようございます、お仕事、お勉強、過労にならん程度に、頑張ってください、お気をつけていらっしゃいませ、台風の、吹き返しの風、お気をつけ、ながら、お仕事、お勉強、過労にならない程度に、頑張って、来てくださいませ、おはようございます、人々から余裕を奪って、会社では、高プログへ、肩ばたきをさせ、そして、家に帰ったら、ボランティアをさらにせえという阿部ジャパン、江戸時代の悪代官顔負けの集奪、と言わざるを得ません。おはようございます、しっかり、こういった今回の、高プロを含む、そして過去20年間の労働法制の、改悪、正社員の人は残業代をもらえなくして不必要に生まれるようになる、そして非正社員の人は、都合がいいように安く、使い捨てにされる、そういった、改革という名のルールの破壊、やめさせていこうではありませんか。おはようございます、お疲れ様で、ございます、暮らしに、健康を生かす政権交代、佐藤修一でございます。そして昨日はエネルギー、基本計画が、ろくに議論をされないまま、策定をされております。まあ、この後におはようございます、この後に及んでも、原発を輸出しまくる、これが、昨日閣議決定をされた、おはようございます、エネルギー、基本計画であります。原発を売るために安倍総理は、たくさんの税金を、使うと、もし事故っても、国が保証する、そういうことで、世界中、ばらまき歩いております。しかしそんな、金があるのであれば、子育てや、教育や介護やあるいは住宅やそして、被災支援、そういった、ところに有効に使った方がいいんじゃありませんか。そもそも原発事故の、収束をしていないという状況で、外国に原発を売りまくるエネルギー基本計画を作る、本当にあまりにも、突っ込みどころ満載というか、まあ、外国の人が見たら日本は何をやってるんだ、大笑いされてるんじゃないでしょうか。まずはてめえの自分のところの原発事故をしっかり収束する、終わらせる、それからの話ではないでしょうか。しかも、今、どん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 核のゴミが溜まっている、日本、これ以上、再稼働してどうする、そういった問題もあります。プルトニウムが溜まりすぎてアメリカからさえもプルトニウムを減らせとせっつかれるありさまの日本であります。これ以上原発を、動かす、そしてましてや輸出、そしてそのために安倍総理が世界中走り回って税金をばらまいていく、こんなことはいい加減にやめさせなければなりません。いくら日本にお金があったってありませんよ、こんなことをしていては。そして世界の笑い者になってしまいます。福島、広島、長崎、そして、福島、これを経験した日本だからこそ、再生可能エネルギーでしっかり、国際貢献する、それくらいの、心意気がなければ日本どうするんでしょうか。原発にも輸出しまくるそういうエネルギー基本計画、こんなものを、安倍ジャパン昨日閣議決定いたしました。また安倍総理が世界中税金をばらまいて、そしてまた原発売りまくる、そういった、構造になります。こんなことをさせるわけにはいきません。せいぜい、外国で外交、安倍総理も外交するんであれば、再生可能エネルギー、これをしっかりやっていくという方向で
やる、広島、長崎、そして福島を経験した国として、再生可能エネルギーや省エネルギー、そういった技術面で、貢献こそ日本はしていくべきではないかと思いますが、皆さんいかがでしょうか。安倍総理の、エネルギー基本計画、原発を外国に売りまくる、こんなものを認めるわけにはいきません。そのためにまた安倍総理が世界中、飛び回ってお金をばらまいて、原発を買ってもらう、こんなことはいい加減にやめさせようではありませんか。そしてその結果、私たちの、教育や、子育てや住宅や、介護や医療、あるいはおはようございます、いろんな生活に密着した分野のお金がない、財源がないと言われたって、困ります。原発は、輸出も、再稼働も、ストップしましょう。終わりにいたしましょう。そして、もう一つ、広島県政について、少し、取り上げたいと思います。広島県の湯崎知事、今の広島県民の暮らしについてどう考えておられるでしょうか。子どもの貧困があるの問題と対応するということで、朝食を配る、あるいは、全国でも珍しい、給付型奨学金を導入する、住民税非課税の世帯の、学生さんに、給付型奨学金を、導入する、そういった目立つ施策はされております。一見目立つような施策はしております。一方で、広島 H 学園ですね、グローバルな人材を育成する、そういう、ところに熱中されているようであります。しかし今の、広島県政に足りないところは、圧倒的に、多数を占める、まあ、いわゆる、中間層、中間層の人たちも非常に、皆さんも多くが中間層のという感じの方々多いと思いますが、そういう方々の暮らしも非常に厳しくなっている、それに対応する施策が非常に乏しいというところではないかと思います。まあ、具体的に言えば、若い時に一応マイホームは、買ってある、しかし、マイホームは買ってあるけれども、山の上で交通が不便、年を取ってから移動が大変、交通手段も乏しい、おはようございます。そういった、方々も多いんじゃないかと思います。お疲れ様でございます。お仕事の勉強、頑張って、過労にならん程度に頑張って、来てください。過労になるまで働いて、マイホームを手に入れた、そういった中間層の、方々も、年を取ってからは、その、住まいがの貧困ということに悩んでおられる。じゃあ老人ホームに入るほど、体は弱っていない、しかし体はしんどい。ただ、おはようございます。便利なところに家を借りようとしても、お年寄りに対してはなかなか家を貸してくれない。じゃあ今あるマイホームを売って、買い替えようとしても、山の上では資産価値が目減りしている、こういうどん詰まりの状況におられる、年配の方々多いかと思います。おはようございます。あるいは、子育て世帯の皆さん、おはようございます。収入は、一見そこそこあるように見えても、子どもの、教育費、大変厳しい、郊外にあるために、交通費、ガソリン代がかさむ、まあ、そういったことで、家計が苦しい、収入的には、
低所得ではなくて中間層に属するような方々でも、暮らしが厳しく、そして、子供さんに旅行に連れてってやれない、いろんな習い事をさせてはやれない、そういった、子供の生活困難、こういった状況が広がっております。確かに、朝食を、配る、これは否定しません。あるいは住民税非課税の人に対して、給付型奨学金がある、これも否定はしません。しかし住民税非課税ではないまではいかない、いわゆる中間層の方々にしても非常に暮らし向きが厳しいという状況があります。おはようございます。あるいは、元、おはようございます。現役の時は、そこそこ、中間層として、の暮らしをされていた方でも、非常に年金が足りなくて厳しい、働かざるを得ない、そういった方々も多いし、あるいは、住まいの問題で悩んでおられる、そういう方も多いと思います。まあ、そういった方々に対する施策、いわゆる中間層に対する施策、対応、中間層の貧困まではいかないけど、まあ、生活困難、こういうものが広がっている中で、生活困難に対応する施策、これが決定的に今の広島県知事には欠けている点だと私は考えております。しっかり、こうした点を是正していかなければならない。来年は、春4月には、県議会議員選挙を含む統一地方選挙がありますし、3年後には広島県知事選挙もあります。そういった点でしっかり中間層の生活困難に対応する、おはようございます。そういった、政策、これを広島県はおはようございます。お仕事、ご一挙、お疲れ様でございます。お気をつけてまたお出かけください。中間層の生活困難に、対応するそういった政策、これを、しっかり、打ち出していくべきではないかと思います。中間層の方々でも、子どもさんの教育に相当なのなので、家計が厳しく、旅行や野球観戦にも連れてってあげられない、そういった、声もあります。伺います。やはりしっかり、中間層の生活困難にも対応する、そういったところの施策を、より充実させていく、広島県政に私佐藤修一も展開してほしいと、考えております。ご通行中の、皆様、そして、古市橋駅前商店街の皆様、そして、通勤通学途中の皆様、お疲れ様でございます。本日は3点お伝えをさせていただきました。高プロ、そして、こんな働くルールの破壊、これを、撤回していかなければならない。人々から余裕を奪っておいてボランティアさらにさせようという安倍ジャパンどうかしているということ、そして2番目に安倍ジャパンの原発を売りまくるというエネルギー基本計画、これ以上安倍総理が世界中飛び回って原発を、売るためにお金をばらまく、そんなことをされてはたまらないということ、そして3番目に、今の広島県政、いわゆる中間層の皆さんの生活困難に対応するこの部分が非常に、欠けているということ、これを充実させていかなければならない。そのためにも、統一地方選挙、そしてまた3年後半後になりますが広島県知事選挙、こういったものも大事であるということを、お伝えさせていただきました。ご通行中の、皆様、そしてまた、古市橋駅前、商店街の皆様、そしてまた、ご
通勤通学途中の皆様、最後までご協力ご清聴、誠にありがとうございました。台風の吹き返しの風に、くれぐれもお気をつけください。そしてお仕事お勉強過労にならない程度に頑張ってください。申し上げまして私